アナログなキャブレターの限界に挑んだギミックにあふれたキャブレターだそうです。スロットル回路、エンジン回転数、カウンターシャフトの回転数、これらのデータをもとに2つのソレノイドバルブをコントロールして適切な混合器を作り出す。キャブレターが当たり前の時代にインジェクションで3次元的にコントロールするところをアナログなキャブレターでやってしまうというエンジニアの心意気。これは宝箱っつうかびっくり箱でしょうか。すいません、正直私ほとんど理解できておりません。はい、皆さんおはようございます。 DIY 道楽の鉄でございます。憧れのレーサーリプリカ NSR250、 お待たせしました。宝箱キャブレターでございます。といっても今までのように簡単には参りません。ででん、アナログなキャブレターの限界に挑んだギミックにあふれたキャブレターだそうです。はい、まとめてある箱の中を見ますと、まずこれがリードバルブですよね。そしてキャブレター本体があるんですけども、こんな感じになんかいろいろついてるんですよ。これは宝箱っつうかびっくり箱でしょうか。はい、まずこちらがね、 NSR のキャブ本体になるんですけども、このキャブだけじゃなくてなんかいろいろもろもろつながってるんですよ。これをひっくり返してみるとこんな感じ。キャブレーターのサイドからこうやってホースがつながってまして、そして十字ジョイントで、この先に Y 字のジョイントがありまして、そしてかようなものにつながってるんですよね。で、これが何かと言いますと、マニュアル見るとありました、これですね、キャブレーターソレノイド。で、このキャブレーターソレノイドというのはこれ ECU になります PGM4 からコントロールされるデバイスの一つで、キャブレーターにつながってますね。そしてこちらのページによりますと、こっからややこしそうだな。PGM キャブレーター、キャブレーターエアジェットコントロールシステム、これグラフにありますけども、このグラフスロットル回路と、そしてエンジンの回転数で、エンジンが要求する混合器の理想値に対してキャブレーターが送り出す混合比が濃すぎたり薄かったりするらしいんですよ。そこで NSR ではその適正な混合器を追求するために、これ PGM ユニットによってコントロールされるソレノイドバルブナンバー1、ナンバー2がありまして、これ正直パッと見よくわかんないですね。このキャブレーターのメインボアとは別のエアジェットの空気の通路、これを開けたり閉めたりして、スロットル回路、エンジン回転数、カウンターシャフトの回転数、これらのデータをもとにこの2つのソレノイドバルブをコントロールして適切な混合器を作り出す、そういったシステムになってるようです。すげえな。それを踏まえまして、もう一回キャブレーター見てみると、確かにツールにこのホースがつながってるんですね。で、これがソレノイドバルブがありまして、これか、これがサブエアクリーナーにつながってると。で、こっから吸われる空気が増えたり減ったりコントロールしてるわけですね。はー、まあマニュアル見てはーとか言ってますけど、すいません、正直私ほとんど理解できておりません。だけどこのキャブレーターが当たり前の時代にあって、現代のバイクだったらインジェクションで3次元的にコントロールするところを、これをねアナログなキャブレターでやってしまうというエンジニアの心意気、映画で言えば特撮職人のような情熱を感じます。というわけで、今回はこの複雑なキャブレターを丁寧に洗いまして綺麗にしていきたいと思います。いやー、それにしてもこのキャブレーターに限ってはバラバラにせずにこのまま外しておいてくれて本当に助かりました。こちらのねキャブレーターを分解して綺麗に掃除いたしまして、そして最終的にこの形に戻せば OK という、そういうことですね。
とりあえずホース類と電気系を外しましてキャブレーター本体だけにしてみました。いやー汚いねこの2連キャブいじるなんてもう何年ぶりかって感じなんですけども、どうしようかな。これで左右のキャブレーターに分割したいところなんですけど、それ以前にちょっと汚すぎますね。よし、じゃあ丸洗いちょっとやっちゃいましょう。はい、それではこの汚いキャブレーターの掃除にね、久々にこれ使ってみます。これ灯油をスプレーに入れまして、これを吹きつけて、そしてブラシでゴシゴシこすってみたいと思います。もう行ってみましょう。おー久しぶり。あと当たり前ですが夏季厳禁でお願いします。あれ？これってどういうことでしょうか？灯油で洗い流しただけで、さらっと汚れ落ちちゃいましたね。ほら、奥の方もすごい綺麗。これまでちょっと汚れ残ってるところは、これパーツクリーナーで拭きますと、あ、落ちちゃうね。あ、どうしよう、これ。今回ね、ソーダブラストの出番ないかもです。汚れ落ちちゃいます。これ分解掃除の必要性ないね。よし、じゃあジェット類見てみましょうか。さあ、それではここが本日の本題となります。フロートチャンバーの中身がどうなってるか。外が綺麗でもね、中がぐちゃぐちゃという可能性がありますが、さあ開けてみます。さあどうかな。さあ、キャブレーターの中身が皆さんのご期待に応えられる状態か、それとも肩透かしか。でもこれ外側すっごい綺麗でしたね。なんで油が漏れてたんでしょうかね。それで汚れただけなのかな。これでフロートチャンバーの中身も綺麗だったらどうしよう。オーバーホールキット買った意味がないぐらいの状態なんですけど、さあどうかな。お、なんか汚っ。お、こっちも汚い。これひょっとしてなんか期待できるかな。では今回宝箱を2回開けることができます。どうだ。めっちゃ綺麗。じゃあこっちがどうだ。固着なし。せーの。え、これなんかオーリングも弾力あるし、うそん。おやおや、全然綺麗かもしれない。マジか。
じゃあパイロットジェット外してみます。よいしょ。パイロットジェットはどうかな。いきます。通ってるね。メンジェット、メンジェットは穴でか。全く問題ありませんね。いや、これはちょっと予想外の展開かな。詰まり気味？お、やった。詰まってます。詰まってます。詰まってます。よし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 。詰まってて喜ぶってどういうことだ。メインは全く問題ないと思うんですけどね。全然問題ないね。ん？なんか出てきた。え、出てきた？ん？どういうことだ。でもメインは詰まってませんでしたね。ちょっとパイロット系特に問題ないじゃないのかな。問題なさそうですね。じゃあ収穫はパイロットジェットだけかな。これちょっと掃除してみましょうか。詰まってたパイロットジェットなんですけど、まずエアで拭く。なんか今勢いよく出た気がするぞ。もう一回。おや、貫通しちゃいました。こっちはうん、バッチリになっちゃったね。あらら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 ら、どないしましょう。はい、というわけでジェット類がすごく綺麗だったのでオーバーホールキットいらなかったかなと思ってたんですけども、やっぱりオーリング関係はねかなりカチコチに固まってましたね。うん、全然柔らかさが違います。パッコンパッコンに対してこっちなんかふにゃんふにゃんですからね。あ、これはね買ってよかったな。まあそんなわけでオーリング類はきっちり交換いたしました。さて、キャブレターの方はオーリングも交換してすごい綺麗になったんですけど、まだ終わらない。次はこれですよ。こちらのナンバー1とナンバー2のソレノイドバルブからこちらのホースがつながってるんですけども、この途中にあるね、なんかこうして見ると藁人形みたいですが、この二股、そしてこちらの十字型のジョイント、この中にもねジェットが入ってるらしいんですよ。この中にジェット、単なるジョイントじゃないんですね。よいしょ、よいしょ。これあ、本当だ、見えます、これジェットだ。なんでもこのジェットが詰まるとねセッティングに思いっきり影響するらしくて、もう本当だ、これは見落としますよね。あら、かろうじて開いてるように見えるんだけど、いやこれ怖いな。よし、ちょっとこれ拭いてみますが、あーでもやりづらいな、チェックがしづらいですが、出てはいるのかな。
通ってはいるんですけど、穴が小さくて怖いですねこれ。うん、よし、じゃあ最後にこれらのホースも含めまして洗いますか。はい、ラストに登場です、超音波洗浄機。すんごい微細な振動でこのホースの中とかジェットの中も掃除してくれるので、これに期待したいと思います。使う洗剤は中性洗剤、これが結構汚れに効くんですよ。はい、洗剤入れまして、そしてカゴの中にホースを入れまして、そしてジョイントを入れていきます。よろしくお願いします。はい、それではブラシやスプレーも届かない奥の奥まで汚れ落としお願いします。さあどうなったでしょうか。おお、真っ黒。よし、それじゃ出してみます。汚れがどれくらい落ちたでしょうか。はい、そこに沈殿している汚れでございます。ホースの中にねこれだけの汚れが入っておりました。やっぱチューブも汚れ落ちますね。ほらどうでしょう。お、いいね、ホースがねいい色になってくれました。そして肝心のジョイントですよ、どうかな。これ視覚的に見ることができないんですけど、どうかな。お、もう一回もう一回、皆さん見ててくださいね、せーの、よくなってるね。いいじゃんいいじゃん、すごい、明らかに違いがあります。ゾンといい抜けっぷりで、あ、違う、穴の大きさが全然変わりました。おー、見えますかこれ、いいですね、やった。よし、いかがでしょうか。中のジェットの通りも回復して、そしてホースもね綺麗になりました。よし、それではいよいよキャブレーターを組み付けていきます。さて、実はねリードバルブが3組あるんですけども、その中でラップに包まれていましたこちらの一番綺麗な一組を使ってみたいと思います。まあリードバルブって言っても今の若い人たちには分かんないかもしれないですね。4サイクルでいうところのバルブです。これだったらどうでしょう、結構綺麗なんでこのまま使えると思います。はい、それでは最後にねエンジンに組み付けいってみましょう。はい、それではまずバスケット交換です。リードバル入れます。そしてマニホールド取り付けます。よし、これでバンド取り付けます。ここら辺かな。そしてボルト
ああ、なんかやっとこの時が来たって感じがしますね。さあ、キャブレターを取り付けいたします。それではキャブレター取り付けます。よし、それでは行きます。それ入るか。ん？お、入った入った。そしてこれがどっち？こう。かぶった。はい、こう。よし、こんな感じでどうでしょうかね。スロットルケーブルも取り付けました。こんな感じにグイーッと入っていきまして、そしてステムのところから伸びてきて、こちらにはチョークレバーとハンドルロックのレバーがついて、そしてこの下から中に入っていきますと、ギュギュッと高密度にキャブレターが取り付けられております。そしてケーブル、これがスロットルケーブルの引き戸戻しで、この一番手前についてるのこれオイルポンプのケーブルですね。で、上に行きますと、マニュアルの図にこんな感じにワイヤリングは書いておりますが、この間の配線に加えまして今回のキャブレーターに関するワイヤリング、こんな感じで収まりましたでしょうかね。よし、というわけでご覧の通り汗だくでございます。いやー大変エンジンとキャブレター、このケーブル類の隙間がないので、もうキッツキツでございます。いや、でもこれ現代マシンの方がもっとすごいんでしょうね。センサーとかモーターとかコードの類が随分増えてると思うので、私今のマシンはいじれないかもしれません。いや本当にね、このサービスマニュアルがなかったらここまでは組めませんでした。でとりあえずキャブレターが取り付きました。まだエアクリーナーがついてないんですけども、まあ一応これで取り付け関係の山は越えましたからね。ここから再び取り付ける部品が徐々にでかいものになってきます。で、予告になるかどうか分かりませんが、エンジン火入れの儀式まであと3回。次回とその次は取り付けたいのが、一つはブレーキですね。前後ともブレーキはまだついてないので、それを取り付けたいことと、それとマフラー&ステップ、それつけちゃえばあとラジエーター取り付けて冷却水を入れて、でエンジンオイルおよびギアオイルを入れてガソリンタンク取り付けて燃料を入れたら、いよいよエンジンに火入れるところまでたどり着くことができるでしょう、多分。まあ他にトラブルがなければっていう条件ですけども、今の言葉でフラグが立ってないことを祈りたい。というわけで、もうちょい頑張ります。どうもご視聴ありがとうございました。